じゃあ申し訳ないけど今日はここのキャンプ場でいいですか？ありがとうございました。ありがとうございます。はい、いい旅を。ははい、お気をつけて。また。はい、いってらっしゃい。それいいですか？ニルバンヌ。こんなんです。お好きなよ。ちょっとなんかお願いします。フリースタイル。俺無理だよ。じゃあ俺がああ、やりましょう。そうそう。そう顔でっかいの。でっかいの買った方がいいよね。すごい寂しい。寂しいよ。じゃあ行くよソロ。だから動画には撮れないな。練習しよう。もうちょっと修行がいるね。あれだよね。覚醒して夜中に一人で撮ってそうだよね。テラス。
あ、うまそう。うまそう、これ。ちょっと武骨いただきます。ロールキャベツ。ロールキャベツ。あとウインナあ、ー。ちゃこれ下の巻きがすげえ熱いんだけど。ウインナー俺にも入れてくんない。よし。です。ちくわ。肉は明日食った方が美味しいの。そうかも。ちくわもらおう。これ何これ。これ何？揚げ。揚げ。厚揚げじゃない。あ、ただの揚げ。おお。あ、これ。はい、どうぞ。つゆは。つゆ大丈夫です。とりあえずこんなもんで。つまみます。伊藤さんも食わないですか？食べます。